夢か。よかった。でもまた学校へ行くと煙巻きが憂鬱だな。煙巻きの顔を思い出すだけで頭が痛くなるな。ねねね、慶一叔父、おはようございまする。うん。ねねねねねね、いかがなされた慶一叔父。玄ちゃん、早く起きないと遅刻しますよ。あー、頭が痛い。お腹も、熱もあるみたい。え、どうしたの健一。お医者様を呼ぼうかしら。いいよ、一日ゆっくり寝てれば治るよ。そう、じゃあゆっくり寝てなさい。気分が良くなったら食事を持ってくるわ。痛い痛い。